痛いことが大嫌いなカナデシカの高井です。当院は痛いことが大嫌いな歯医者が痛くない治療にこだわって治療しています。歯茎を切らない、縫わない、痛くないインプラント治療を追求しています。日本人歯科医師が海外で活躍するための英単語をご紹介しています。今日の英単語はこちらの英単語になります。また、スマホで簡単にできるインプラント見積もりページを作りました。無料見積もりはこの動画の下の説明欄からご利用ください。